やっぱりお顔がちっちゃいのかな。ちっちゃい。いいじゃないよ、太。あんよ、太い。はい、くんも楽しくて。うん、大きいのも可愛い。かいくん優しいよな。あ、ほんと。前何だったんですか？あの、雑誌なんだけど、半分シェパード入ってた。おー、うん。かいくん。かいくんほど気がなかった。ね、それでほら、足足。お友達またいたね。ぐりちゃんが来た。ぐりちゃん、かわいいね。ありがとう。ありがとうございます。そうだ。今年もよろしく、お散歩。ようやく来れたから。うん。楽しいな、みんなに会えて。あ、嬉しい。よかった、久しぶり。ななちゃん、写真撮っていいですか？ななちゃん、ほら、美人さん。ありがとう。ななちゃん。ななちゃん。はい。はい、あ、かわいい顔して。お座りしてごらん、ななお座り見せてごらん。ちっちゃいね。ななお座りして。ななちゃん。はい。ななはい。あれじっとしてない。じっとしてない。はい、ジュリくん、かわいい。かわいい。おー、すごい。すごい、すごい、すごい。ごめんね、ジュリ投げ殺して。いいよ、私が撫でてあげるから。ラナちゃんも。なあ。ジュリちゃん、お顔見して。ジュリくんの顔は？はい。はい、かわいい子ちゃん。かわいい子ちゃん。顔汚くて今日シャンプーしようだって。今日シャンプーだっていいなぁ、綺麗綺麗だなぁ。ナナはナナはまだだもんね。ジュリくん、ジュリくん元気だった？なった一冬。うん、元気だった。炭石だったかって。炭石？ワンちゃんもいるね。おかしくなって、うん、なんか行っても行っても何回も行くようになっておかしいなと思って、うん、病院連れてったら、うん、もうあれ、あれ、レントゲン撮ったらこうずっとあのチンチンのとこに石カラッと並んでて、尿道とか、どこの子ってそういう病気あるの？すぐ手術しなきゃダメですとか言われて、はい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 、よかったね、治ったかね。手術して3日入院して。こちらの病院に行ってるんですか？私あのパステルに行きました、はいはい、やっぱり皆さんパステルが、うん、このフォロワー、あ、すいません、日の出までは遠いし、うん、そうだ、日の出までは遠いし、痛い痛い、かいく痛い、バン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 痛いバンバン痛い楽しくてしょうがない、かわいい、かいくたまらないって、よかったね、座っちゃった。遊んでくれるよ。うわ、自分が遊びたいんだけどね、かいくん。やばい。やばい。ジュリのママやばい。やばい、連れて帰りそう。連れて帰りそう。あ、連れて帰りそう。行こう行こう。行こう。おしっこ出た、うちはしたよって。ジュリくんだって可愛いじゃん。ね、はい、こくん。ラナもだよ。ラナも言うこと聞かないよ。ラナちゃん綺麗だ。ありがとう。尻尾とか結構難しい。何にもやってないです。ブラシ嫌な子だから全然、それでこんなにツヤツヤの綺麗な、うん、なんとも何にもしてないですよ。綺麗、本当にやらせてくれないし。チェリックやらせるけど、いつもなんか絡んじゃって、うん、絡みやすそうですもんね、ヨークシャテリアって。うん、おいでやな、チェリック遊ぼうって。すごい長くしてたんですけど、うん、あ、そっか、長くなる子だもんね。もうダメと思って、うん、長
くなる子だから、うん、ほんとモップみたいに長く、あのほら幼稚園テリア長くした方がいいかなと思ってたんだけど、うん、かわいいお顔、お手じゃないけどと思って、ジュリー君だったら欲しいジュリー君だったら欲しい、かわいい、ヨークシャーテリアだけどおでこ、あのなんだっけ、あのチワワちゃんみたいな感じですもんね、これここで出てて、ヨークシャーテリアのおでこはおでこも毛が伸びるんですもんね、全部伸びるんですもんね、ゼンマイ、ゼンマイ巻いてる状態なんかラナちゃんこの公園で一番ちっちゃいかな、赤ちゃん以外で。小さいの私。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。そうなのかな。そうなのかな。ガタガタの声じゃないか、うん、でもそらくんとか、うんうんうん、今、ちっちゃい子でルークくんっていう黒いチワワちゃん来るんですけど、うん、そのチワワちゃんの方がすっごい可愛いですよ、うん、美人だったらな、よかった、ありがとう。何やってんの、あなたはなんか拾い食いとかしてるんでしょ、うん、誰かのおしっこ噛みたくて、誰かのおしっこ、ほら見て、ななちゃんのママ見て。